こんにちは皆さん。そしてチベット TV へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックルと申します。チベット、ダライ・ラマ法法、そして水中に関する1週間のニュースをお送りします。それでまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライ・ラマ法王がジェイソン・ガバの教えについて法話を行い、ベンバーツリン出席大臣はダライ・ラマ法王とのオンライン謁見、南アフリカ、ロシア、そしてインドのチベット支持者らがベンバーツリン大臣へ祝意、新型コロナウイルス事情及び予備課を調べ直し、ベンバーツリン大臣はCGA司法高等弁務官との面会、ダライ・ラマロはハンガリーの首都であるブダペストで開会、シリ・ラマクリシュナ聖はより委員会ルールキーでブッダプルニマ大祭をチベットの日として記念。今週火曜日と水曜日、ダライ・ラマ法王がご自身の皇帝からソンガバの目的はよく果たされたという教えについて、チベット人の若者ら向けのオンライン法話を催しました。3日間にわたる法話の最終日で、ダライ・ラマ法王が今存在する70億人の人々が仏教徒になるために祈っているわけではなく、人間がお互いに愛と思いやりを分かち合うより平和な世界を作るために協力していると述べられました。今週水曜日、ベンバーツリン大臣はオンラインでダライ・ラマ法王の謁見を受けました。ダライ・ラマ法王が選挙で選ばれた出席大臣が民主主義を基盤にして差し迫る困難の中でチベットの大祭とチベットの国民を導いていく義務があると述べました。ベンバーツリン大臣はダライ・ラマ法王にチベット亡命政権が過去7日間に現在チベット人らが直面している新型コロナウイルス危機の対策、中国とチベットの問題を非暴力によって解決する決心していることを報告しました。南アフリカのインカタ自由党の代表、創立者および会長であるマンガルス・ブデレジ氏は、ベンバーツリン大臣がチベット亡命政権の新主席大臣に当選されたことにお祝いのメッセージを送りました。また公爵はベンバーツリン大臣へ勇気と力強い資源を差し伸べるとともに、ベンバーツリン大臣が次回南アフリカを訪問するとき開かれる議会の海外費に賓客として招きました。退任したロブサン・センゲ博士が10年間に貢献したことも称賛しました。またロシア会議 TGS 市民力取り組み、そしてインドチベット連携事務局のメンバーらもベンバーツリン大臣へ祝賀メッセージを送るとともに、新亡命チベット指導部が成功しチベットの大義を支援し続けるコミットメントを再確認しました。インドを拠点にするチベットサポートグループおよびインドチベット連携事務局 ITCO もベンバーツリン大臣の就任を祝賀しました。先週金曜日、ベンバーツリン政権の最終日では、CGAの新型コロナウイルスタスクフォースとの面会し、インドおよびネパールに在住するチベット人コミュニティの新型コロナパンデミック取り組みを最優先の行事とみなされていることは明らかになりました。ダラムサラに焦点を置いて検疫センターの多くへ訪ねたほか、デレク医療機関の新しく購入した救急車も発足しました。先週土曜日、ベンバーツリン大臣はインドやネパールに点在するチベット人コミュニティを対象にしたワクチン接種を実行する目的で、第16期内閣府の新たな新型コロナガイドラインを発表する一方、新型コロナの防止のために必要な医療機械の提供、パンデミックの影響を受けている人々を救済する対策を優先しました。今週火曜日、ベンバーツリン大臣は司法高等弁務官 CGA との紹介の面会の中で、亡命チベットコミュニティを団結して導く決心を宣言しました。チベット人が共有する主な目標に向けて集合的結集をきつけるために、ベンバーツリン大臣はチベット亡命政権の高等司法委員会と亡命チベット議会をはじめとする組織のみならず NGO 団体と報道機関と連携して亡命社会内の関係を強化していく方針を示しました。
ペンバツリン大臣は間もなくこうした亡命政権の他の部省との会議を行う予定です。今週水曜日、ゲルゲリ・カラソニ氏、ブダペスト市長及びクリスティ・バラソイ第9号市長は、ハンガリーの首都であるブダペストでダライラマ通り建設されたことを発表しました。その他、ウイグル宗教者ストリート、香港通り、そしてシャーシー公安通りも発足しました。こうした通りの建設は、ハンガリー政府がこの地域に中国の大学を建てることに強引に反発として見られています。ブダペスト市長らは中国によるハンガリーを含む民主の国々を負債に仕掛ける外交戦略など非民主的な勢力を及んでいることに対し懸念を示しました。聖なる酒縄の満月の日とも呼ばれるブッダ・プルニマ大祭において、北インドのウッタラカンド州にあるシリ・ラマクリシナ聖和イオリ委員会の下で、チベット仏様の失踪の理想的大使という仮想プログラムを開催しました。このプログラムはチベットにおける歴史的ファクトの対話を目にした以上、チベット国家の存在はただグローバルコミュニティだけではなく、インド国境を取り巻いているヒマラヤ山脈から安全保障にも大きく関連の深刻な課題だとされました。そしてインド・チベット2カ国間関係及びダライラマ14世の後継伝統的な実行へも干渉しているという2つの場面についても語り続けられました。今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。